10両編成で参ります。黄色い天井のこちらでお待ちください。次は京王長山に停まります。The next train will be arriving shortly.山上主任、合図と了解です。この電車は京王長山、京王多摩センターに続けて止まります。特急橋本行きとなります。この電車は京都多摩センターからは各駅停車橋本行きとして運転をいたします。本日に限りましてこの電車は当駅若葉台からの発車となります。ご乗車電車は特急橋本行きです。京都多摩センターからは各駅停車橋本行きとして運転をいたします。
急橋本行きまもなくの発車です。次は京王長山に停まります。次は京王長山に停まります。
での発車